しもり玉というのが、この浮きが、仕掛けがですね、沈んでいくタイミングで、この浮きがここで引っかかって、これ以上上に行かないようにするために、これだけだと抜けてしまうんですけども、このしもり玉があることによって、ここから上に行かないように制御してくれるしもり玉になってますね。
はい、ここまでですね、浮き止めの糸が入りまして、絞り玉で絞りペットと今回は棒木ですね。はい、5号です。でその下にカラマンボウのセットを入れて、はい、ここが道糸の先端になりました。